こんにちは、マムサチコです。今日は休日で天気もいいから少しお散歩をしました。横断歩道がありますね。横断歩道を渡ります。今赤やけどちょっと待っときます。横断歩道を渡ります。みんな自転車で通ってますね。日本人は天気の日は日傘さしてます。私もよく使うよ。午後からは少しドライブをしました。向こうの方に見えたのはガソリンスタンドです。それとマクドナルドがあります。関西ではマクドっていうねんで、青空がむっちゃ気持ちいいわ。右に見えてくるのはボーリング場です。ラウンド1にはカラオケもあんねんで。右手にはラーメン戦争っていう面白い名前のラーメン屋があります。あと、泡系ラーメン？どんなんやろ？食べたことないわ。左側にはサイゼリアっていう安いイタリアンレストランと、あとハンバーグのお店のびっくりドンキーもありました。安くて美味しいから私はどっちも好きです。肉盛りそばやって、日本の麺類やったらうどん、そば、ラーメンのどれか食べたことありますか？またコメントで教えてくださいね。大阪に戻って家帰る前にスーパーに行きました。ブロッコリー、レタス、トマト、緑色の一番端のはピーマンです。英語でグリーンペッパーって言うんやったっけな。秋やから柿が売られてます。美味しいよ。リンゴはヨーロッパのはちっちゃかったからびっくりしました。日本やったらだいたいこの大きさが普通のサイズです。魚売り場です。鮭が安いわ。でもこの鮭はトルコで養殖されたものでしたよ。トルコの鮭は初めて知ったわ。夕方やからお刺身が安くなってるわ。どうしよっかな。マグロ買おっかな。でも今日はカレーの予定やからやめた。ソース売り場に行きました。いっぱい並んでるやろ。たこ焼きソースでもいろんな種類あるよ。これは鰹節。これはお味噌です。お豆腐です。納豆です。カップヌードルは1個128円やった。スーパーのたこ焼きもチンしたら美味しいよ。おにぎりもいっぱい売ってるわ。私は野沢菜が好きです。ツナマヨも美味しいね。セルフレジに行きます。ビニール袋は1枚6円やったわ。結局、鮭しか買ってへんかった。帰ってきました。日本では玄関で靴を脱ぎます。晩ご飯作らなあかんわ。急いで急いで。ただいま。うわ、もうなんか食べてるわ。
ヘルシー感ゼロやな。美味しそうやけど。ピリッと辛いうま辛シーフードやって。私はもっと健康的なものを食べます。豆腐を電子レンジで温めます。ごま油で豚肉をまず炒めます。ほんで生姜チューブを適当。それからニンニクチューブも適当。まあええ加減の味付けです。豆板醤も適当に入れます。プチュー。豆腐も温まったみたいやから取り出してラップを取ってお湯を捨てます。豆腐はさいの目に切ります。フライパンに豆腐を入れて混ぜて醤油を入れて、これも適当。業務スーパーで買った冷凍のネギは固まってるから崩して適当に入れます。こんなもんかな。もうなんだか分かってきた？麻婆豆腐みたいなもの作ってます。片栗粉を溶いて入れますね。これでとろみがつきました。あともう一品は余った餃子の皮でチーズを包んで焼きます。できました。じゃーん。フライパンに多めの油をひいて焼きます。ひっくり返しますと、あれ気を取り直してひっくり返します。いい感じと思えへん？おいしそう。おいしそうに焼けました。ご飯は五穀米をおにぎりにして冷凍していたので、それをチンしました。三角にもう一度握り直して形を整えます。手についたご飯粒は食べます。はい、出来上がり。味噌汁はわかめの味噌汁です。サラダにはくるみをトッピングしました。ビタミン E が豊富で細胞の老化を防ぐねんって私には超重要やな。他にも青森で買ったリンゴのフリーズドライとスイートチリソースをかけました。はい、出来上がりました。20分ぐらいでできましたよ。そしたら、はい、いただきます。ここで気づいてんけど、私エプロン2枚つけとってん。アホやろ？最近この焼酎にハマってます。ご飯はゆかりのおにぎりです。餃子の皮チーズ包みはパリパリしてて美味しかったよ。麻婆豆腐とはちょっと違うけど、これはこれで美味しいです。冷蔵庫の中の残り物を整理できました。満足。全部食べちゃいました。ごちそうさまでした。これからも日本の生活、文化、旅についての動画公開するので、チャンネル登録、いいね、コメントお願いします。3日に1回日本についてのアンケートもあるので参加してくださいね。バイバイ。